中少女リミットちゃん。西山リミット、サイボーグではあるがチャーミングで少々おしゃまな女の子。リミットの三大超能力はペンダントによって作動する。その1、パワー、大の男の3倍以上。その2、ジャンプ、3メートルは楽に飛べる。その3、ラン、フルスピードの自動車を追い越すことができる。4年生の夏休み、リミットは亡き母の面影を求めて祖母のいる九州へ愛犬グーと旅をした。ところがリミットの乗った旅客機が遭難して大勢の死傷者が出た。急を聞いて駆けつけた父の西山博士はほとんど助かる見込みのないリミットを見て唖然とした。しかし気を取り直した西山博士はリミットの体に様々な機械を組み込み生命を保つことに成功した。サイボーグリミットの誕生である。西山博士、科学者でありリミットの優しいパパである。グー、ロボット犬でリミットのペットである。太陽熱を吸収して動き回り、足はプロペラになり空を飛び回ることができる。その丸い耳は熱の吸収とアンテナの役目。鼻はどんな匂いでも判別する。腰ベルトのボタンを押すと変身も可能である。栗本潤、サッカー部のキャプテンで人気者。リミットももちろん好意を持っている。竹下光子、クラスの女王格でリミットのライバル。そしてこの子たちは光子の取り巻き連中。浅見智夫、手に負えないわんぱく坊主だが憎めない存在である。リミットはとても素晴らしい7つ道具を持っている。チェンジベルトのボタンを押すと素敵な洋服に早変わりする。フライングバッグ、普段はショルダーバッグだがいざとなると空飛ぶバッグになる。マジックベレー、超小型テレコマイクを内蔵、イオンロケットエンジンで飛び回る。パパへ帰りにお土産頼みます。ダンシングブーツ、ボタンを押すとワルツやゴーゴーのステップを踏む。フラワーリング、それぞれのダイヤルによって花の香りが違う。びっくりコインパース、泥棒待てー。透明コンパス、30センチくらいの厚さは透視することができる。リップクリーム、これを使用して物を描くと炙り出しになる。ブー子へ、明日の誕生日に来てください。リミット。だがリミットは寂しかった。私はサイボーグ、みんなと同じ人間じゃない。この物語はサイボーグという特殊な世界に身を置いた少女がサイボーグゆえの悲しみを乗り越えて明るく成長していく過程を笑いと夢とロマンを織り交ぜて展開していきます。リミットが平凡な一少女になれるのはいつの日か。東映動画が制作するミラクル少女リミットちゃんにご期待ください。